へいせいはブラブ天狂犬行こうレッドファイブはあおーやー超ネジスピーン行けファンネル撃ってうわーサンダーボンバースザキゼロファースト最後はみんなで標準せ食らえ私たちは歌う大切なもののために決めるぞグリッドライトああ共に行くぞスー